森山義明の発達障害の潜在能力を引き出す方法。この番組では IT 起業家、著者、IT インストラクター、ウェブ集客コンサルタント、システムエンジニア、プロデューサーとしてマルチに活躍し続け、書籍は Amazon 言語学の参考図書部門第1位獲得、Amazon 女性と仕事 Kindle ストア部門第1位獲得のベストセラー著者。1ヶ月以内にたった7つのブログ記事で Google 検索順位1位を獲得したウェブ集客専門家。出品後半年以内でここなら IT サポートおすすめ順第1位獲得の IT コンサルタント。30歳を過ぎて ADHD 高機能自閉症と診断された森山義明が、人間関係、健康、お金、仕事、ビジネスなど望む結果を出せる思考行動へと変えていきます。こんにちは、森山です。今日はゲストで、あなたの思いを可視化する専門家、人物専門フォトグラファーのソラさんにお越しいただきました。それでは軽く自己紹介をお願いいたします。はい、人物専門の写真家、青田ソラと申します。主にですね、起業家さん、経営者の方、アーティストの方などの写真を撮らせていただきます。はい、ありがとうございます。はい。じゃあ、質問の方に、移っていってもよろしい感じですかね。はい、大丈夫です。はい。発達障害です。真岡さんは、とても自然な表情の写真を撮影されていますが、そのコツはありますか？20代男性会社員からの質問なんですけれども、いかがでしょうか？はい、ありがとうございます。自然な表情っていうのはね、なかなか難しいんですよ。撮影させていただくのって。なんていうかな、こう、カメラを向けると、顔がね、怖がっちゃう人がすごく多いんですよね。なんかこう、カメラを構えてない時はニコニコ笑ってるのに、急に構えると顔がギュッてこう緊張したりする人が多いんですけど、私の場合工夫しているのは、まず信頼関係を作るってことなんですね。なので写真撮影をする前に、しっかりね、ズームとかオンライン、しっかりその方のヒアリングをすることが特徴なんですね。で、どうしてこの仕事をしているのかとか、どんな表現をしたいのかとか、過去の話ですね。例えばこういう挫折があって、今こういう生き方をしているとか、そういうことをですね、いろいろ話をしていただくんですね。で、そうすることによって信頼関係がお互いにできてきて、で、当日も撮影の場合、カメラをこうやって向けても、なんか全然緊張しないで、こう私に心を開いてくれるようになりますね。なので、自然な表情が取れるようになるってことですね。だから、とにかくその方のお話をしっかりと聞く。で、お互いに信頼関係を取るっていうことがポイントなんじゃないかなっていうふうに思いました。はい、こんな感じの回答でよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。ここはちょっともうちょっと、掘り下げて、聞いてみたいなと思ったんですけど、はい。はい。例えばこう、写真を撮るときに、こう、自然な表情で撮るときに、撮るために、そのなんか、よくなんか、はい、チーズとかってこう言ったりとかしたら、こうなんか皆さん、こう、ポーズとか撮られたりすると思うんですけど、その自然な表情で撮る場合っていうのは、なんかその辺のなんか、号令といいますか、その、合図の撮り方であったりとか、なんかそういったところとか、まあ、例えば角度とかに関しても、どういう角度で撮るとか、なんかその辺の工夫とかっていうのはどんな風にされてる感じなんですか？それはですね、私は特に私もちろん言わないし、はい、笑ってくださいも言わないし、はい、はい、何してるかっていうと喋ってます。お互いに会話しながら喋ってるって感じです。はい、会話しながら喋ってる感じですね。そうなんです。いろいろ語ってくれるし、笑ってくれるし、はいはい、その間に撮ってるって感じです。その間に撮ってる感じですね。そうなんです。なるほど。自然なこう会話の流れからで喋ってる間にこう撮ってるってことですね。そうなんです。だからなんか話してたら終わっちゃったっていう人が多いですね。なるほど。うん、下手に構えるんじゃなくてこう会話とか対話をして、うん、なんか自然な感じの会話に持っていってこう写真を撮ると。そう。
ああ、なるほど。なんか相手が興味持ちそうなこととか、やっぱりこう興味を持って話したいことって人って必ずあるじゃないですか。はい。そことをうまく見つけて質問した押すってことですね。ああ、それ結構参考になりますね、うん。なるほど、そういうことなんですね。質問力ってすごい大事なんですよ。はい、ああ、そうですよね。やっぱりどの仕事でも質問力は大事ですよね。うん、なるほど。やっぱり、そうですね。ねえ、やっぱり写真も質問力が大事ってことですね。大事ですね。なるほど。これはかなり参考になりますね。はい。ありがとうございます。本日はですね、発達障害です。マオカさんはとても自然な表情の写真を撮影されていますが、そのことはありますかという質問にお答えしました。ありがとうございました。ありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。番組では皆様からの質問を募集しております。先生は大阪市久野区でパソコン教室を開いていらっしゃいます。パソコンに興味をお持ちの方、またはパソコントラブルでお悩みの方は、ぜひ教室のお名前、義経 IT クラブでインターネット検索をしてみてください。お問い合わせ画面からのご質問もいつでも受け付けておりますので、お気軽にお問い合わせください。それではまた来週お会いいたしましょう。See you next time.